ありがとうございます。私はこの真鶴町で町会議員をやっております黒岩典子と言います。よろしくお願いします。松下由子さんとはこの「明るい光の差す方へ」っていうこの本をきっかけにお知り合いにさせていただきまして、で彼女のね大変パワーのある明るい元気な姿に本当に感動して本も読ませていただきました。私自身も乳がんになりましてもう20年経ちます。そういうふうなこともありましてね、本当に身近に感じて彼女とはいろんなお話をさせていただいております。それで今回ここで講演をされるということで、明るい光の差す方へ乳がんが教えてくれたことという題でこれから講演をしていただくことになっております。ぜひですね皆さんも松下由子さんのこの明るいね前向きな力に私も大変パワーをいただきましたんで、そのようなものをぜひ講演の中から汲み取っていただけたらいいんじゃないかなというふうに思っております。それでは松下由子さんを紹介させていただきます。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。松下由子と申します。ただいま、ご紹介に預かりまして、本当に光栄なご紹介でありがとうございます。まずは皆さんに真鶴町の皆さんに、どのような思いを持って、今日を迎えたかというところからお話しさせていただきたいと思います。私は、昭和42年4月28日に長野県の善光寺というお寺の麓の町で母の実家がございまして、そこの病院で生まれました。そして、父の待っている東京の練馬区豊島園というところで、育ちまして、34歳まで東京で、暮らしていまして、銀行員をしていたんですけれども、10年銀行で勤めた後、父が前立腺がんを患いまして、その看病のために退職いたしました。それから主人と出会いまして、主人が湯河原町出身なもんですから湯河原町でお嫁に来まして、愛犬を一緒に連れて、ラブラドールなんですけれども、一緒に連れてっていいですかと言いましたら、主人が連れておいでと快く私と一緒にアンディというんですけれども引き取っていただきまして、吉浜というところにアパートを借りまして2年間暮らしたんですね。でそこからやはりどうしてもその更新というのがアパートってありまして、その時期と重なって、チラシが入っておりまして、ワンちゃん飼ってもいいよというマンションのチラシが入っておりまして、海が目の前のマンションなんですけれども、見学に行きたいなって言いましたら、じゃあ見に行こうかっていうことで、今度主人の方が大変そのマンション気に入りまして、じゃあここに決めようって1軒目で決めちゃいまして、それが今住んでいる真鶴なんですけど、マンションなんですけれども、そこでそこに暮らしてもう11年以上ですね。愛犬が1歳の時にお嫁に来て2年間ですから11年ぐらいになるんですけれども、そんな私を真鶴町の皆さんはアンディと一緒に歩いている私に気軽に声をかけてくださって、私が「おはようございます」と言いますと「おはよう」マンションに越してきた人でしょってもう知っててくださったりとかしまして、お魚とかも「これ持ってく?」って言ってとても可愛がっていただきまして、すぐに馴染めたんですね。この町のとてもいいところだと思うんですけれども、本当に感謝して暮らしておりました。